そっちも映画館なのね。そっちは何食べてる？俺嫌な予感がする。何よ、特製ラーメン。うるさいわね。で、どうでしょう、私のラーメン。そうだね。またいじめられたの？すいません、私を弟子にしてください。突然この店を本物のラーメン屋にしたくなっちゃったんです。それじゃあ今日からこの店を町一番のラーメン屋に作り変える大作戦を開始だ。お願いします。このスープの作り方教えてください。ダメダメ。私まだ名前も言ってなかったね。私タンポポです。